はい、それでは優勝しましたマーティン・サン・ジンファン組の記者会見を行います。まず優勝おめでとうございます。決勝戦を振り返って、どういう戦いだったのか一言お願いします。まず優勝できたことは嬉しいです。それと、もともとかなり苦しい戦いになると思って、しっかり準備はしてきたんですけれども、気持ちの上でも準備してきたんですけれども、ただそれをやったおかげなのか、思った以上に、楽な戦いにはなりました。觉得总体来说比较开心吧，因为今年的第一个冠军啊，然后可能过程来说决赛没有像半决赛那么艰苦，但是我们总体打得还算不错。まず、やっぱり優勝は嬉しいですが、今年最初の優勝なので非常に嬉しいです。でどちらかというと決勝戦よりも昨日の準決勝の方がちょっと苦しい戦いだったので、今日はだから自分たちの持てる力はきちっと出せたと思います。はい、大会全体、ヨレックスオープンの大会全体を振り返って、今回の振り返って、どういうところが勝利につながったのか、作戦面とかのメンタル面とかいろいろあると思います。就是你如果你们回想一下这一次的大会的总结，就是你们拿了冠军的这个，为什么能拿了冠军呢？是战术好呢，还是技术上比较稳的呢？都是正常发挥吧，可能有的时候，对手啊，还有环境啊，因为我们前段时间一直在比赛，可能比较疲劳吧。然后我觉得在这种情况下，我们两个人可以把心态放好，然后一场一场的，中间也打了两三局，都是扭转了。我觉得是一种很好的经验教训吧，然后也对我们来说是种鼓励吧。まず、ただ自分としては決してなんかこの大会が特別だったという感じはしませんよ。もう普通にやっぱ自分たちのレベルを出せたと思います。また、自分たちのチームも非常に連戦連戦で疲れていましたし、そんな中でも自分たちは気持ちをしっかり落ち着けて戦いましたので、もちろん今大会では、2回ほど3ゲームまでファイナルまで行った、苦しい戦いもありましたけれども、それも全てこれは自分にとってはいい経験になったと思います。いや同じはい、ヨレックスオープンで優勝されたんですが、次目標とする大会はどういうと。夏に続くと今回最後のアルバム下一步目標するなって拿完了，我回去商量。まだ今優勝したばっかりなので、ちゃんと考えてないので、帰ってからゆっくり相談します。はい、それでは質問を受けいたします。起床して発言をお願いします。どなたかいらっしゃいますか。おめでとうございます。今日の相手は非常に大きい相手なんですが、例えばその右利きと左利きの間を狙ってとか、そういう風な作戦を取って。就是因为今天的那个对手是个子很高嘛，那就是你们的战术是不是就是一个是他的，一个是左脖子，一个是右手的，是不是你们的队友就是打到中间去的？有没有用这种战术呢？好专业啊，看出来了。よく見破りましたね。確かにその通りです。ありがとうございます。谢谢。あ、他にどなたか。チャイナマスターズは出られたんですかね、中国大会とチャイナマスターズと連
2週間ぐらいで大会ずっと続いてて、はいはい、ここに乗り込んできたと思うんですけど、ええ、体力ってどういうふうに維持してきたのかなっていう。ああ、ちょっとノンパスサイズ、参加の。ノンパスサイズ、之前的球运会员的那个。那就是他想问你们参加的，你们队友都已经疲倦了，累得要命了。那你们两个就是可以维持这个体力的，就是秘诀是在哪里？没有秘诀，其实我们也很累，但是还是。继续参加。回去还有比赛呢。嗯，心态吧，就是心态。そうですね。チームメイトもみんな疲れてるんです。我々も疲れてます。実は正直言って帰ってまたすぐに試合があるので、疲れが来ています。ただ気持ちが、充実しているので、今のこの体が維持できているんだと思います。はい。他にどなたかいらっしゃいますか。あんまりバドミントンのことばっかりであれだったので、バドミントン関係ないことなんですが、そういう疲れてる中でも、例えば日本に来てお買い物行くとか、おいしいもの食べるとか、どっか息抜きの時間あったんですか。就是这个是跟羽毛球没关系，但是我跟说了这么累的情况之下，来了日本有没有时间去逛街买东西来吃好吃的东西？有没有这种？来日本比赛的另一大诱惑就是来逛街和吃好吃的。日本ジャパンオープンに参加する時の一番の最高のプレゼントというのはいつもこう買い物に行って美味しいものを食べることなんですよ。で強めです。有啊，基本上这边我觉得我们都很喜欢这边比赛的安排。我觉得相比别的比赛，我觉得他晚上还是就会让我有休息或者是自己闲余的时间，觉得挺好。今天晚上我们还准备去迪士尼。今天晚上。非常にね、いつもジャパンオープンに参加した時はいつも思うんですけど、非常にタイムテーブル、タイムの組み方が非常に良くて、ちゃんとの夜我々が休めたり、なんかちょっと自分たちが楽しむ余暇の時間をちゃんと取れるようにセッティングしてくださっているので、非常にそれはありがたいです。だから毎日なんか食べに行ったり、ちょっと買い物行ったりすることもできましたし、今夜はディズニーランドに行く予定です。はい、他に誰かいらっしゃいますか。よろしいですか。はい、それではマーティン選手、北見君からですね、北見君からです。よろしくお願いします。